これは愛により暗い世界に沈んだ少女の絵。彼女は乙女オフィリア。愛は美しい。だけれども時には心を突き刺してその息を止めてしまう。彼女は最愛の家族を最愛の男性の手により失った。ハムレットの悲しく美しい物語。彼女には恋人がいた。その名はハムレット。彼は肉親に父を殺され、復讐に取り憑かれる。そして彼は、オフィリアの父を誤って殺してしまうのだ。オフィリアとハムレット。二人の運命は交わるけれど、再び別れていく。最愛の人の手によって、温かい家族の命は消える。もはや一滴も信じることなどこの世界はできない。だから彼女は川の流れに身を任せ、奥底へと沈んでいく。描かれるその直前の美しく悲しい姿。歌いながら彼女は流れに溶けていく。彼女の心は剥がれていくけれど、もう誰にも救い上げられないのだ。